到着。はい、大体の設営が終わりました。今日はね、久々に、ヒルバーグのアラック2を持ってきて、ですね、お座敷スタイルですね。久々にお座敷スタイルでしてみようと思います。お座敷スタイルで座った先の景色はね、こんな感じですね。前がね、すごい抜けてて、僕の好きな感じのサイズですね。で、すすきがね、ちょっともうだいぶ伸びてきて、ちょっと秋っぽくなってきましたね。こんな感じの景色を見ながら、暗くなって何も見えないんですけど、楽しんでいきたいと思います。はい、それでは巻き割りしていきます。はい、ただいまの時刻16時41分ですね。外気温の方が 19.5 度になりますね。日もね、だいぶ傾いてきたので、そろそろ焚き火を始めていこうと思います。はい、ではね、今日はこちらのフェザースティックを使って、こちらの F の形をした、フェロロッド、のりさんからね、作ってもらったフェロロッドで着火していきたいと思います。つくかな。では正座してよろしくお願いします。はい、無事に火がついたので、ちょっといっぱいやっていこうと思います。今日はこちらですね、いつかのソフトクーラーボックスにビールを入れてきました。よっよっ、保冷剤ですね。はい、こちらでコースターで今日は札幌クールラベルですね、こちらをいただきたいと思います。プッシュ。はい、では皆様乾杯。お疲れ様です。うまい。それではね、もうちょっとビールも飲んでますんで、
ちょっとねおつまみポテトチップス界って感じなんですけど、こちらをねちょっといただきたいと思います。これね結構実はよく食べるんですよね。よいしょ。こんな感じ。はい、いただきます。結構なみなみ。よいしょ。はい、じゃあちょっと調理というか料理していこうと思うんですけど、今日はですねちょっと切る気がなかったんで、こちらエバニューの、ミヤマ小刀、こちらですね。こちらでちょっと野菜というかカットしていきたいと思います。パセリ、これをねちょっと今日料理で使うんで刻んでいきたいと思います。今日カッティングボードはねこちら、パタゴニアの、カッティングボードになります。こちら桜の木ですねになります。やっぱりちゃんと包丁持ってきた方が良かったのかな。まあなんとかなるか。正直言うとこれ使いたかったんですよね。これ切っていく。おお、切れる。これよく切れますね、ちっちゃいけど。お、沸いた。よいしょ。いいですね。ほい。よいしょ。で、これでお湯はキープですね。よし。はい。今ですね、ちょっとオーナーさんが来てくれて、これ野菜持ってきてくれたんですけど、カゴね、またね、素敵なカゴですよね。カゴに入れて、ナスビとか、ゴーヤとか、ピーマンとか、あと、オクラ、たくさんもらいました。あとね、なんか入ってる。いちごも入ってます。ちょっといちご。甘っ。美味しい。ありがとうございます。美味しくいただきたいと思います。ちょっとね、ナスを料理に今日入れようかな。よし。鮮度いいっすね。ナスのちょっと乱切り。よいしょ。ちょっとね、このぐらい入れさせてもらおうと思います。このね、キャンプ場は広島県の神石高原町になるんですけど、神石高原町には広島牛でもすごく美味しい神石牛っていうのがありまして、今日来る時にオープニングの映像にもあったと思うんですけど、イレミートさんでね、こちらのね、神石牛で、作ったこのハンバーグの種っていうのをちょっと今日買ってきたんで、今日はね、ちょっとハンバーグ、を作っていこうかなと思います。ちょっとね、今からこれちょっと形成しないといけないんですけど、今からこれやっていこうと思います。はい。よし。おいしくなれ、おいしくなれ、神石高原ハンバーグ。よし。はい。よいしょ。はい。手袋をね、袋に入れて。なるべく匂いが出ないようにして持って帰ります。はい、ではちょっとフライパンを温めていきます。無印良品のね、鉄フライパンですね。今もう廃盤になってるのかな。ではちょっとオリーブオイルを。よし、じゃあちょっとフライパンが温まったんで、ちょっと熱いんでこっちで。ではハンバーグ入れていきます。よいしょ。目が痛い。
い感じでね、ここでねしめじじゃーん。そして先ほどいただいたナスですね。で時間になったのでこちらですね、こちらはカットトマトを、ジップロックに必要な分だけ移して、冷凍して持ってきました。でこっちこれみりんですね。みりん、コンソメ、で砂糖ですね。そしてトマトケチャップでお塩少々、味出しのお塩ですね。よし、ちょっとハンバーグを裏返します。しょい、おー、いい感じ。よいしょ。ちょっとね、蓋しておきます。よし。もういっかな。火が強いんで、こっちで。余熱で。じゃあ仕上げに入っていきます。これチーズですね。ひょいひょい。ちょっと蓋しておこうか。くっつくかな。大丈夫か。ちょっと一瞬温めて。はい、いいねー。オッケー。では盛り付けていきます。伸びる伸びる。わお。これね、ナスビもらってよかったですね。しめじだけだったんですよ、実は。オーナーさんがね、なんか野菜をほんと持ってきてくれて、ナスがね、あってよかったですね。よし、これちょっとあと取っとこうと思います。して、先ほど切ったパセリ。もういいか。はい、神石高原牛を使ったトマトソース煮込みハンバーグ完成です。それではいただきます。ではいただきたいと思います。うまっ。そしてビールね。なくなっちゃいました。はい、ビールがなくなったんでこちら、エバニューの、グビグビですね。はい、これが出たということはこちら本日の2本目はこちらもね、神石高原町にあります三輪酒造さん。ほんとね、ここのキャンプ場からちょっとね表に出たところにある蔵なんですけど、三輪酒造さんより新代ですねの、秋上がり、いわゆる冷やおろしです。冷やおろしですね。秋上がりの木本純米酒、こちらをねいただきたいと思います。よっしゃー。間違えた。これ継ぐんでしたね。はい。では新来木本純米酒秋上がり冷やおろしいただきたいと思います。乾杯。これ香りだけでしばらく楽しめますね。早く飲めって話ですよね。うまい。やっぱしっかり秋まで寝かしたっていうか、秋に絞るっていうすごいいいですね。これちょっと後で缶ですね。缶常温でも美味しいんですけど、ちょっとね温めても美味しいかな。
おー、いい感じですね。はい、熱燗いただきます。乾杯。おー、燗いいっすね。うまい。はい、ただいまの時刻19時22分ですね。気温の方が 10.6 度になります。熱燗が止まりませんね。美味しい。はい、もうちょっとお腹が空いてるんで、ちょっと締め作っていきたいと思います。先ほどね、神石高原牛で作ったハンバーグのトマト煮込みのソースをちょっと残してたんで、温めていきたいと思います。そしてね、ミンチ少し残してたんで、これを入れていきます。ちょっと出そうかな。火が強いんで避けて、でこちらですね。こちらは、パスタを家で茹でて、オリーブオイルでまぶしてくっつかないようにして冷凍して持ってきました。保冷剤代わりにもしたんですけど、これを今から入れていきます。そうですかな。よし、いいかな。はい、で残しておいたパセリですね。ちょっとこれパセリ切りすぎたら残してもしょうがないんで、ちょっと多いんですけど全部かけようと思います。緑になっちゃったね。そしてこちらパルメジャン。はい、イエーイ。ガリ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 。うわー、これはもう最高である。イエーイ、行き過ぎ。よし。はい、神石高原牛のハンバーグトマトソース煮込みで作った残りのソースで作ったパスタ完成です。はい、ではパスタいただきます。はい、ただいまの時刻20時35分ですね。外気温のが 9.3 度になります。ご飯もね一通り食べ終わったので、ちょっとね片付けていきたいと思います。これね、さっき沸かしてたお湯が入ったボトルですね。しまった、スプーンの最後にすればよかった。そしてこの油をこっちに移して、よし、高い位置に拭いて、よし、これで持って帰ってきれいにします。はい、これはねって思うかもしれませんけど、僕は飲みます。で、あったかいうちに拭き取って、よし、これで持って帰ります。はい、はい、ただいまの時刻8時20時58分ですね。外気温が 8.8 度になります。一気にね、なんか冬が来たような感じですけど、とりあえずね、食事の片付けもし終わったんで、これから
焚き火酒を楽しんでいきたいと思います。じゃあいつもの焚き火酒ウイスキー飲んでいきたいと思います。もうねこのグビグビで今日は通して飲みたいと思います。でウイスキーはこちらに今日はチタンのスキットルに入れてきました。中身はね前回の妻と行ったキャンプの時と一緒のウイスキーが入ってます。ドンキでね1瓶800円ぐらいでね売ってるスコッチウイスキーなんですけど、最近ねそれが安くて気に入っててよくそれ飲んでます。ちょっと今日氷がないんでもこのままいきたいと思います。乾杯乾杯。うまい。はい、ただいまの時刻23時23分ですね。外気温が 7.8 度。幕内、焚き火の近く 11.9 度ですね。そろそろ寝ようと思います。それではまた明日おやすみなさい。よいしょ。はい、おはようございます。ただいまの時刻5時43分、外気温 6.8 度ですね。それではちょっとコーヒー入れていきたいと思います。はいよ。はい、ではコーヒーいただきます。うん。じゃあね、ちょっと焚き火台片付けていきます。はい、ただいまの時刻8時8分ですね。気温の方が 13.0 度ですね。それでは朝食を食べていきたいと思います。本日の朝食はこちら。じゃん。札幌濃厚味噌ラーメン
すみれですね、こちらをいただきたいと思います。はい、では時間になったんでいただいていきたいと思います。よいしょ。UL 箸。はい、ではすみれいただきます。はい、ただいまの時刻が12時16分ですね。撤収の方が完了しました。本日の、幕外の最高気温が 42.9 度。いやロはちょっと出ませんね。で、幕内の最高気温が 34.1 度。最低気温が 5.3 度ですね。だいぶね、ちょっと朝方冷えるようになってきましたね。6時8分ですね。6時8分に 5.3 度記録してますね。はい、それでは撤収の方も完了しましたので、帰路に着きたいと思います。最後までご視聴いただきありがとうございました。